トレートが重い投手の特徴は体幹で押し込む感覚が身についていること。投球時に体幹で押し込む感覚を身につけるためのドリルを紹介。解説の前にいいねと保存で見返せるようにしよう。メディシンボールやサッカーボールを頭の上で持って前後に体重移動し前に踏み出した勢いで体幹を前に倒し地面にボールを叩きつけます。この時体幹を前に倒す時にボールが頭の直上にあるように意識してボールを叩きつけよう。こうすることで投球動作終盤で体幹でボールを押し込む感覚が身について重く感じるストレートが投げられるようになります。明日の練習から取り入れてみて